なんと。待ってください、そんなこと勝手に。平泉先生。だからね、子供たちは黒木監督では部を出ると言ってるとなれば、我々父母会としては黒木さんに監督解任を要求するしかない。しかしそれはあまりにも短絡的かと。そうです、まず話し合いを。 OB 会としても村の一致団結を優先すれば父母会に賛成します。村役場の方も特に異論はないね。ええ、こちらはとにかく甲子園にさえ出てくれれば。しかし彼なしで甲子園に行けるかどうか。それは大丈夫、坂本さえいりゃ鬼に金棒、監督は誰がやっても優勝は間違いなし。待ってください、ここまで野球部を育て上げたのは黒木監督ですよ。それを一方的に。校長、ここはやむを得んでしょう。黒木監督を解任してください。柳先生。わかりました、ではそのように。校長先生。平泉先生。わかった。監督。冗談じゃない。黒木監督だからここに来たんだ。ああ、いないんならこんなとこいてもしょうがねえ。落ち着け。勝手な行動は許さんぞ。最後に一言だけ言っておく。自分が本当にしたいことは何か分かったとき、ためらうな。動け。霧の高校。全日新聞の小清水です。監督の森岡です。じゃあ強豪校訪問の特集なんですが、どこ行っても坂本対策ですね。うん、そうですか。やはり霧野さんも同様に。特に考えてません、うちはうちです。そうかな、黒木監督にはどうしても負けられないんじゃないですか。例えば国枝委員のジョイさんのことも含めて。うん、おっと、これは失礼、深入りしすぎました。まあ何かお手伝いできることがあれば言ってください。坂本の情報とか。お心配には及びません。カーブの写真があれば。